地理感覚が良くなる方法。精神科医カバサワシュンのカバチャンネル。今日は質問をいただきました。トミーさん、57歳男性。不動産関係の仕事を約20年しています。もともと地理感が悪かったのですが、不動産の仕事をしだしても少しも改善しません。地理感が悪く仕事で苦労します。地理感が良くなる方法がありましたらご伝授ください。よろしくお願いします、ということですね。まあ、地図が読めないという方もいらっしゃいますね。時々この質問も寄せられていました。今までも女性の方とかだと特にですね、地図が読めないとか迷いやすいとかですね、そういう方も多いようです。ある研究がありましてですね、明らかに地図が読めない地理感覚の弱い人と地理感覚が結構いい人ですね、これを2通り集めてですね、どういう実験を行ったかというとですね、地理感覚のいい人と悪い人を組にしてですね、目的地に一緒に行ってもらうっていうことを何回かやってもらった後に、地理感覚が悪い人に一人で別な目的地に行ってもらうようなことをやらせた場合ですね、すごく地理感覚が良くなるという、そういう研究があるんですね。それはただですね、地理感覚がいい人と行った時に何か教えてもらうとか、そういうことをしたわけではないそうなんですね。ただ一緒に行ってもらうだけでですね、地理感覚が良くなったという、そういう研究があります。まあ、それはどういうことなのかというと、おそらくその地理感覚のいい人が例えば何かをこう目標にしていくとか、ここの信号は曲がってこうだなとか、そういうことが多分あると思うんですが、それを地理感覚の悪い人も観察しているという、一緒に歩くことによってそれを学んでいる可能性があるということが示唆されたんですね。ということは、地理感覚を良くするためにはどうすればいいかという、一つの方法としては、地理感覚のいい人と一緒に行動するということが一つ科学的に示唆される方法として出ています。ただこの方の場合、不動産業なのにですね、なかなかその場所が分からないという方はかなり重度なのかなとも思うんですけども、別な質問も来てるんですね。 DZ さん、32歳男性から、スマホを持たない樺沢先生、新たな場所に行くとき地図はどうされているのですか、っていうことですね。まあ、スマホ持ってないので地図どうしてますかって話なんですけど、私の場合はですね、どっか目的地に行く場合は Google マップで地図を見て記憶していきますね。まあ、印刷する場合もあるんですけど、よっぽど難しくない場合であると記憶してもう行きます。出かける前に、要するにパソコンを閉じる前にそこを見て、ここはこうで駅から起きて2本目のところ曲がって、その次はこうだ、このなんとかビルってところ右だなとかですね、ということをやっています。多分これがですね、地理感をすごく磨く方法としていいのじゃないのかなというふうに思うんですよ。つまり地図を見ながら行くので、地図見ながら行っても多分この方の場合行けないんだと思うんですけど、それって地図を読む力がまず弱いということがあると思うんですが、もう地図じゃなくて、もう最初からイメージトレーニングですね。要するに地図を見た段階で、地図なしでも最初の信号を左で、その次にこういうビルがあるからそこを右っていうようなことを頭の中でイメージするような、そういうトレーニングみたいなことを、まあ、私の場合は無意識にしているわけですけども、慣れてくるとそれが地図なしで行けるということになりますよね。ということなので、地理感が悪い人はこの地図を見ないで行く練習っていうのをやってみたらどうかなというふうに思います。まあ、どうしてもそこで行って迷った時は、今スマホがありますからね、見て確認すればいいだけの話なんですけど、今だと便利なんで最初からこうやって見ながら行っちゃうから、おそらくスマホに頼りすぎてる人っていうのは、いつまで経っても地理感が良くならないんじゃないかなと思いますので、むしろそれを見ないでですね、チャレンジしていくところで初めて人間の能力っていうのは磨かれるという部分がありますので、ぜひそういうことを試してみてはいかがでしょうか。精神科医カバサワシュンのカバチャンネル、毎日の動画を見逃したくない方はチャンネル登録をお願いします。登録はこちらから。